今回は豊留夏美さんの忙しさ幻想という本を紹介しながら、私が考えたことをつらつらとお話しします。ポッドキャストのような感じで聞いてください。この本、今年の春に X で見かけて、タイトルと表紙の絵がすごく気になっていて読んでみました。まずこの忙しさ幻想っていう言葉すごくないですかこんなに短い言葉なのにすごく納得感があるというか、いや多分そうなんだろうなとは思っていたけど、やっぱそうだよねっていう感じの言葉だなと思いました。それにこの可愛いお化けのイラストが忙しさの正体なんですねっていう感じで、現代の風刺っぽい内容の本なんだろうなと想像していました。200ページくらいある本なんですけど、本のサイズ自体が結構小さめで、私本を読むのは結構時間がかかってしまう本なんですけど、それでも 2,3 時間くらいで読めたと思います。実際読んでみると、前回ご紹介した僕ら大切なことに使える時間はもうあまりないからという本とも結構共通する内容が多くて、より理解を深められたのと、当然ですけど別の本ではあるので、別の考え方も知ることができてすごく良かったです。まずこの2冊に共通して書かれていたのが、とにかく自分にとって意味のある時間を過ごすべしということでした。本来時間そのものには忙しいなんていう概念は存在していなくて、忙しいと感じているのは常に私たち自身で、これが幻想ということですね。忙しいと感じる要因は、本来やりたいことはこれなのに、その前にあれもこれもやらないといけないっていう状況だったり、本当はやらなくてもいいのにやらないといけないっていう思い込みがそう感じさせているだけだったりします。逆に自分にとって本質的に意味のある優先度の高いことをしているときは、忙しいという幻想を見ないということで、よく楽しいことに夢中になっていて時間を忘れていたなんてことあると思うんですけど、そういうことですよね。短絡的に楽しいっていうことだけではなくて、例えば家族との大切な時間だったり、やりたい仕事の一番本質的なところに取り組めている時なんかは、一般的にもあまり忙しいという言葉で表現しないし、実際自分がやっている時にそう感じないなと思いました。であれば、忙しいと感じないように自分にとって大切だったり、本質的にやりたいことをやって過ごせばいいじゃないということなんですけど、私はなかなかできていないなと思いました。日々を忙しく過ごしていると、本当にやりたいことほど簡単に先送りにしたりとか、それどころか見失ってしまって、そのうち忘れたりしていることもあるなぁなんて思います。私なんて大して忙しくない時でも先送りはよくやってしまっていますね。それに今はやりたいことが何なのかって考えること自体も先送りにしがちです。私の場合は生涯のライフワークになるようなことを探していて、ちょっとやそっと新しいことを試してみるくらいではなかなか見つからないんですよね。もっともっといろんなことを数多く試してみないと見えてこないんだと思うんですけど、未経験のことを試すのってなかなか腰が重いのと、そもそもこれなんかわからないけどやってみたいなって感知すること自体も少ないので、多分インプットも足りてないのかなって思いました。この辺の内容を詳しく知りたいという方は、僕ら大切なことに使える時間はもうあまりないからの方も合わせて読むのがすごくおすすめですけど、この忙しさ幻想の方が圧倒的に読みやすいとは思うので、順番的には忙しさ幻想から読むのがおすすめです。この本独自の内容としては、冒頭でも少し触れましたけど、忙しさは時間そのものにあるのではなく、心で感じるものということをベースに、忙しさの概念とか時間に振り回されないための仕事術なんかが解説されています。私は少し哲学っぽい話を聞いたり、自分でも考えたりするのが好きということもあって、第一章の忙しいとは何なのかを解説するくだりがすごく面白かったです。特に目次にも出ている
人類は無意識に忙しさを歓迎しているという部分が気に入りました。人って忙しい方が誰かから求められている気がして、嬉しく感じる傾向にあるそうで、言われてみれば確かに一昔前は昨日一睡もしてなくてさみたいな忙しさ自慢をしている人が結構いたりとか、週末何かしら予定があることは今も一種のステータスだったりしますよね。こういう哲学っぽい話が大好きです。それからこの本で紹介されていた時間に振り回されないための仕事術については、私は意外とすでに実践していることが多いなと感じました。去年まで事業会社でデザイナーをしていて、アジャイルやスクラムといった、開発フレームワークをベースにだいたい5年くらい仕事をしていました。それがこの本でも解説されている内容に結構近くて、今できることに集中して1、2週間単位で小さな目標を達成しながら最終ゴールを目指すというようなやり方なんですが、昔開発会社で請負型の仕事をしていた時は常に締め切りというものに追われていたので、比較すると確かに忙しいなと感じていたのは圧倒的に請負型の仕事だったなと思います。でもやっぱり突き詰めて考えてみると、クライアントや上司の言うことを鵜呑みにしすぎていて、それが結果的に忙しいという感覚につながっていただけだなって思いました。今ならもっとうまくコミュニケーション取ってみんなが納得できる道を模索できるような気がしますね。当時はこちらの交渉の仕方も頭ごなしだったというか、例えばその期限でできるのはここまでですよとか、人を増やせませんかみたいな、ある意味一番ハードルの高いアプローチしかできていなかったと思いますね。今だったらやることをもっと細かく洗い出したりとかして、この部分を作るのって結構時間かかるんですけど、初めからないとダメなんでしょうかみたいな、そもそもこのタイミングでそのクオリティのものが本当に必要かどうか冷静に考えてみませんかっていう感じの、優先度の話をみんなが柔軟にしやすい場を作れそうな気がしますね。ちなみに私は事業会社にいた時はスタートアップだったので、忙しさじゃなくて、事業価値を自分たちで生み出さないといけないっていう当事者意識からのプレッシャーがすごく大きくて、それに振り回されていたので、どっちもどっちっていう感じですね。いずれにしても仕事をする上で何かに無駄に振り回されるのってみんな嫌ですよね。本質的には何であろうとこれからやることに対して的確に動けるっていうのが、過不足なく動けるみたいな状態が理想なので、今回は過去に忙しいと感じていたことも実は単にやり方の問題で、本当に幻想だったんだなとか、冷静に対処すると忙しさって実はどうにかできるのかもということをイメージトレーニングするきっかけになってすごく良かったなと思っています。最後の章では著者の豊留さんが読書系インフルエンサーということで読書術が解説されているんですけど、これは忙しさ幻想というタイトルの本の中で解説するには結構唐突だなと初めは思いました。でも確かに忙しいと読書って一番初めに削られてしまいがちなものだなと思うのと、読書によって培われる、養われる、思考力とか引き出しみたいなものでだいぶ人生は左右されるだろうなっていうイメージはあるので、読み終える頃には、これも面白い切り口だなと感じるようになっていました。しかもこういう一見全然違うなって思うもの同士を結びつけて考える思考自体も重要ですよね。私がこの本に興味を持った理由も、忙しさから解放されたいっていう限定的な課題意識というよりは、人生をよりいいものにしたいっていう気持ちがあったからだと思うので、
今はこれを考えるんだみたいな感じで一つのテーマに集中するっていうよりは、人生をいいものにするにはっていう大きな問いを意識して、いろんな寄り道をしながらいろんな引き出しを増やして、いろんなことをつなげて考えて、自分の物差しでいいと思える人生にしていきたいと思いました。今回ご紹介した忙しさ幻想は概要欄にリンクを貼っておくので、興味のある方はぜひ読んでみてください。最後までご覧いただきありがとうございました。Little joys on sidewalks, soft light